視聴者の皆様、こんにちは。今回は、常識外れの言動で、またまたやらかしてしまったイッチのスレを2本紹介。まずは1本目。視聴者の皆様、こんにちは。今回はデート中の会計で毎回相手に振られる、と嘆くイッチのお話です。それでは早速、ご覧ください。皆さんこんにちは。普段自分はこういったところで相談することに慣れていないんだけど、今回は親戚や家族に相談しても、誰も解決策を出してくれないから、ここにたどり着きました。ぜひとも皆さんのお知恵を拝借させてください。イッチ、硬いよ。もっとフランクでいいよ。でもこの掲示板は無料なのに、相談に乗ってくれるんですよね。最低限の敬意は払わないと。そういうの、気にしなくていいよ。みんなもそこまで真剣に話を聞いてないし。あ、そんな感じ？じゃあ、今から肩の力を抜いていくよ。冒頭で話したように、最近女性と食事することが結構あるんだけど、それまでのやりとりは順調だったのに、実際に会って食事すると必ず振られるんだ。同じ人と連続して会うことがないんだ。どうしてだと思う？なるほどねー。その女性とは初対面で食事するとダメってこと？そうそう。メールとかのやりとりだとめちゃくちゃ話が盛り上がるし、絶対にいける。って確信があるのに。なぜか実際に会うと続かない。なるほどね。もしかしてイッチは出会い系サイトを使っているのかな？そういう遊び半分じゃなくて、マジな方。婚活サイト。俺は今年40歳になるから、彼女じゃなくて、奥さんが欲しいんだ。出会い系だと詐欺とかありそうだから、絶対に登録しない。登録料がもったいないしね。ふむふむ、なるほどね。40歳ね。俺のスペックを先に書いた方が、時間の無駄にならないよね。俺は今年40歳になるサラリーマン。年収は800万円ほど。この年まで結婚しなかったのには別に理由はないけど、気がついたら独身だった。独身の一人暮らしで何不自由なく生活していたけど、これから先のことをふと考えたら、伴侶がいた方が色々とメリットがあることに気がついたんだ。だから、婚活というものを始めた。39歳の時から婚活を始めて1年になる。でも今のところ誰一人とも続かない。最初は職場の上司の知り合いとか紹介してもらったり、学生時代の同窓会に参加したりして、お金をかけないようにして相手を探した。でもいい人に出会えず、口コミで評判とコスパのいいサイトを見つけて登録した。とはいえ、毎月1500円の登録料が発生するんだ。自分としては結構大きな決断だった。だからこのサイトを使って婚活するのは1年と期限を決めて短期集中して婚活に挑んだんだ。その期限があと2ヶ月で切れてしまうんだ。今のままだと登録料が無駄になるから、なんとかしてあと2ヶ月で結婚相手を見つけたいと思っている。でも必ず最初の食事で連絡が途絶えてしまう。二度目がないんだ。何が原因だと思う？ちょっと言いにくいけど、イッチの見た目が良くないとか？それは断じてない。たまにプロフィール写真を加工する人がいるけど、自分は絶対にしない。だって、それが原因でダメになるなんて分かりきったことだろう。だから自分はありのままの写真を使っている。ちなみに自分は結婚相手に見た目は求めない。健康体であれば何でもいい。だから痩せすぎや太りすぎより、とにかく健康な人がいいね。顔の作りはどうでもいい。健康な人ね。理由は？自分の親の介護を期待しているとか、子供を産んでほしいとか？親の介護は希望していない。子供もお金がかかるからそこまで望んでいない。今の世の中、子供がいたから経済的に潤うっていう保証はないしね。健康重視なのは、医療費がかからないから。病気をしないってことは、無駄なお金がかからないだろ？ちなみに俺のプロフィール情報の続きだけど、自慢ではないけど、俺は男前の部類に入ると思う。学生の時にスカウトされてバイト感覚で読者モデルをしていたからね。あまりにもタイパが悪くて数回やってやめたけど、俺も自分の健康管理には気をつけていて、未だに健康診断はオール A。 体型も読者モデルをしていた時と変わっていない。だから、俺のプロフィールを見て、女性の方から申請が来るんだよ。それなのに、初回のデートで終わりだからな。全くもって理解不能。この世の女性たちは何を求めているんだ？食事をして振られるんでしょ？食事の仕方が汚いとか？クチャラーとかだったらどんなに男前でも無理だな。クチャラーでは決してない。食事のマナーは心している。マナーを身につけることは大事だぞ。食事を無駄なく堪能できるからね。もしかしてそれが原因？相手のマナーの悪さを指摘したとか？今まで食事をしてきた女性たちで、特にマナーが気になる人はいなかったよ。
もしいたとしても初対面で注意はしない。それぐらいの常識はある。最近流行りの食べ尽くし系男子？相手の人の料理も食べちゃったりとか？そういうのでもない。食べ尽くし系男子は俺もどんなものか知っている。俺は違う。ちゃんとシェアしたし、暴飲暴食は健康に良くないしな。どちらかというと彼女たちの方が食べっぷりは良かったよ。そのことに対して彼女たちに否定的な感情は抱いていない。じゃあ、本当に謎だね。もうちょっと具体的な例がないかな。一番最近のデートはどんな感じだったのか思い出せる？具体的なエピソードが聞きたい。もちろん、ちょうど今日も女性と食事してきたから。相手の素性がバレない程度に書くよ。彼女は32歳の会社員。係長になったばかりで、仕事を結婚後も続けたいって話だった。ミニマリストな生活を心がけている人で、趣味は図書館で借りた本を読むこと、散歩。とお金がかかる趣味はしていない。着ているものもブランドではないけど、素材にこだわった質のいい洋服が好みらしい。俺と結構共通する点もあり、1ヶ月ぐらいメッセージをやり取りしていたけど、結構好印象だった。お互い仕事が忙しくて会うタイミングがなくて、ようやく会うことになったんだ。レストランにて、イッチさん、素敵なところをご存知ですね。併設されている公園もとても素敵でした。気に入ってくれて嬉しいよ。せっかくの料理だから、美味しく食べたいからね。外は少し暑かったけど、いい散歩になったよね。このお店は農家から規格外の野菜とかを仕入れているから、コスパがとてもいいんだ。ほんとだ。とても美味しそうなのに、信じられないくらい安いですね。このトマトパスタ、美味しそう。あ、パスタな気分。なるほどね。でもパスタだったら、こっちのカルボナーラが断然おすすめ。この乳製品が高騰している最中、この価格は安いよ。確かに安いですね。じゃあカルボナーラにします。シャアしますよね。もちろん、いろんなものを食べた方が有意義だからね。ピザとか頼む？ピザ、大好きです。おすすめはありますか？このシーフードピザがいいかな。トマトソースもかかっているし、エビとホタテがたくさん乗っててこの価格だよ。素敵ですね。じゃあそうしましょう。他にも俺のおすすめいくつか頼んでいいかな？もちろんです。お腹ペコペコなので余裕です。食後。ああ、美味しかった。素敵なところ教えてくれてありがとうございます。気に入ってもらえてよかったよ。これだけ頼んでも2人で5347円だよ。信じられないだろ？安いですね。信じられない。今度友達にも教えてあげようと思います。そうするといいよ。じゃあ、2673円もらえる？え、あ、はい。あ、いまいち円玉がなくて、2680円でもいいですか？困ったな。俺も1円玉を切らしているんだ。じゃあ、端数は今は俺が払うよ。別に現金でなくてもペイペイでもいいけどね。じゃあ会計終わったらコンビニ行こうか。あ、何か買うんですか？え、君のために言っているんだよ。2670円でいいから、後で3円出してねってこと。コンビニで何か買えば小銭ができるよね。そしてイッチはさっそうと会計を済ませたのであった。それで食後にコンビニに行ったんだよ。彼女が、トイレに寄ってから行くので、先に外で待っててください。って言うから、外で待ってたんだ。でも一向に店から出てこなくて、携帯を確認したら、ペイペイで3円の送金が。そしてその後彼女から音沙汰なしって感じ、何か一言ぐらい言ってほしいよね。本当にありえないんだけど。なるほどねー。うん、それは振られるね、確実に。うん、これは異常だね。絶対に無理。え？どうして？何がダメだったんだ？こんなにスマートなデートは俺的には満点なんだけど。1円単位で割り勘ってびっくりだよ。いつもそんな感じなの？5347円だっけ？だったら女性から2000円もらって、イッチが残りとかじゃない？そうだね、それがスマートだね。ご馳走すべきなんて、このご時世言わないけどさ、初対面できっちり割り勘って女性はびっくりするね。ちょっと待って、なんで俺が多く支払うんだ？フェアではないだろ。初対面なんだから後腐れなく折半だろ。しかも、みんな気がついていないけど、俺の方が1円多く支払っている。1円ご馳走してあげたんだ。それなのに、そのことに対してお礼もなく、去ってしまう女性たちに対しては何も思わないのか？1円ぐらいでなんでそんなにどやれるの？一応結婚を前提としたデートでしょ？初回からそんな感じだと、結婚生活を想像してげんなりするね。なんか、女性との会話も、コスパ重視な内容で、イッチはケチなの？ケチではない。
お金は使うべきところで使えばいいと思っている。今日行ったレストランは、普通のレストランだ。ファミレスに近い。そんなお店にお金をかける必要はないと思っている。ミシュラン3つ以上で2年先予約が取れないレストランだったら、お金を出す価値はあると思うけどね。ミニマリストな考えだね。でも初対面でそれは引くね。何が悪いのかさっぱりわからない。職場ではそのやり方で評価されてきた。それが全てだろう。イッチは何の仕事をしているの？普通の会社の経理をしている。役職は主任。日々コスパのいい備品を吟味し、営業の人が持ってきた領収書をチェックして、改善点をアドバイスしている。細かくてとても地味な仕事だけど、俺はこの仕事は転職だと思っている。経理だったんだ。なるほど、お金に細かくなるね。でもさ、イッチ、仕事では細かくあるべきだけど、私生活ではちょっと気を抜いた方がいいと思う。そうだよ、その通り。お金は大事だけど、結婚したら何でもかんでも折半は無理だよ。結婚したら、折半するつもりはないよ。その辺はちゃんと考えている。あ、そうなの？イッチが家賃担当するとかそんな感じ？そんなわけないだろう。俺はお金のプロだぞ。しっかり安分割合で出し合おうと思っている。何それ、聞いただけで怖いんだけど。つまりどういうこと？とりあえず毎月かかった費用は俺が立て替える。俺の方が貯金があるだろうからね。そして月末にお互いの水道光熱費の利用割合、家事の割合、家にいた割合を全て計算して負担額を計上するってやり方。何それ、細かすぎ。そもそも安分なんて出すの無理でしょ。安分はどうやって出すの？一致の主観、それこそどうなの？主観ほど揉めることはないから、そこはちゃんと計測する。家の中のありとあらゆるところにカメラを設置して、どれだけ水道光熱費を使ったか、例えばシャワーの時間とか、トイレットペーパーどれくらい使ったとか、ビデオ判定するよ。はあ、ビデオ判定ときた。シャワーとかトイレットペーパーってことは、風呂場とかトイレにもカメラつけるの？別に夫婦になるんだから問題ないだろう。客人は呼べないだろうけどな。ま、客なんて呼んでも無駄遣いするだけだし。家中にカメラをつけて、24時間稼働していて、合計何時間分の録画を確認するの？まあ、判定までに時間はかかるだろうね。でも今は AI とかあるし、お金をかければいくらでも方法はあると思う。お金使いたくないんじゃないの？そんなことは一言も言っていない。使うべき時は惜しみなく使うべきだと思っている。カメラとか AI 費用は必要経費だろう。それで家庭内が安泰なら安い買い物だと思う。こんなに歪んでいる人、初めて。一致は実の家族に対してもそうなの？親戚の中ではケチなおじさんっていうポジションになっていて、全く意味がわからない。俺の親戚は頭のおかしい連中ばかりで、本当に俺と血がつながっているのか不思議。おいっ子めいっ子たちも、毎年お年玉あげているのに、全く失礼だ。何それ、ケチなおじさん。なんか面白いエピソード聞かせてよ。別に面白いエピソードなんて何もないよ。頭のおかしい連中に毎回お金の使い方のアドバイスをしているだけだよ。例えば正月など親戚が一堂に集まるとき、大体たくさん料理が出るだろ。別に全て手作りしろなんて思っていない。俺も一人暮らしで家事の大変さは分かっている。だからオードブルとか惣菜に頼ったりするのは別に悪くない。でもどこで頼むかが重要なんだ。どうせ大人たちは酒を飲みまくって、味なんてわからないんだから、どっかの仕出し屋の惣菜なんて頼まなくていいんだよ。スーパーので十分。それなのに、見栄を張って高い惣菜を頼むから、毎回注意している。父親は俺が金を出しているんだから文句ないだろって言うけどさ。それで貯金がなくなって、俺が将来面倒見るとか無理なんだけど。年に一回ぐらいなんだしいいじゃん。じゃあ、一致が宴会の準備したら？冗談じゃない。俺は姪っ子や甥っ子なんかの総勢8人分のお年玉の準備で忙しいんだ。ケチなイッチもお年玉はちゃんとあげるんだね。意外。でもお札を詰めるだけでしょ？そんな大雑把な考えは俺には無理。ちゃんと8人分、平等に与えている。小学生は何円とか中学生はいくらとか、そんな感じ？それだと彼らに不平等だろう。小学校1年と3年生が同じ金額なんてかわいそうだろ。だから俺はちゃんと細かく計算しているんだ。例えば小学校1年生と3年生だったら、いくらといくら？情報が少ない。小学校1年の子は何月生まれだ？何月生まれとか関係ある？あるだろう。重要だろ。俺は月齢に対して金額を出している。
例えば1歳3ヶ月の子は15ヶ月とカウントして525円。2歳7ヶ月の子は1085円って感じ。は？何その金額？小銭？そう。月に対して35円。これで平等だろ？お年玉袋に小銭を入れる人なんて初めて聞いた。お年玉袋なんて買ったことない。ジップロックで十分だろう。お年玉袋なんてすぐに中身を抜いて捨てられてしまうんだ。その点、ジップロックなら、何回でも使えるしな。もちろん名前は書かない。中に名前を書いたメモを入れているよ。これで間違えることはないし、な。ちゃんと俺みたい理由が明確で、管理していれば揉めることはないだろ。確かにケチなおじさんって言われるだけあるな。よかった、俺の親戚はどんぶり勘定で。友達にもお年玉いくらもらった？って聞かれても答えたくないよね。4305円なんて答えたくない。毎年毎年お年玉をあげるたびにおいっ子めいっ子が塩対応だから、少しシステムを変えようと思っている。俺としたことが最大の弱点に気がついたんだ。例えば誕生日が3月31日と4月2日だったとしよう。そうするとたった3日しか違わないのに、月でカウントしたら35円も差が出てしまう。だから来年からは1日単位で計算してあげようかなって考えている。どう思う？お年玉が1円単位で来るってこと？マジ勘弁。今までの話で分かったこと。一気は世界で一番結婚に向かない。一生一人でお願いします。なんだかこのスレ、俺のことすごく変人扱いしてない？おかしいのは俺以外の人だから。みんな、お金に対して無頓着すぎる。お金こそきっちりしないといけないと思う。話は婚活に戻るけど、言っておくけど、俺はかなりサービスしてあげた。ピザの具が多い方を譲ってあげたし、彼女の方が俺より多く食べていた。二人でアイスティーを頼んだんだけど、甘党の彼女に、俺のガムシロップ分けてあげたから。本当なら割り勘じゃ済まないレベル。でも初回だから俺が多く支払ってあげたんだよ。こんなに優しい男は他にはいないと思う。この世界には一致と同じ価値観の人は存在しないと思う。諦めろ。どうやらそのようだね。非常に残念だよ。明日俺は早いからそろそろ失礼するよ。明日は祝日だよね。仕事なの？休日出勤こそ一致は認めなさそうだけど。俺が休日出勤するわけないだろう。時間外労働ほどコスパが悪い。ちょっとした野暮用だよ。言っておくけど俺は将来のパートナー探し、諦めていないからな。俺と同じ価値観の女性を見つけるからな。ま、今登録している婚活アプリは検討の余地あるけどね。こうして一致はスレミンに単価を切ってスレを抜けました。スレミンは次戻ってくるときはパートナーが見つかったとき？そんな時はないだろう、と思っていたのですが、意外にもすぐに戻ってきたエッチ。全くありえない。裏切られた。おいおいどうしたよ。随分ご立腹だね。この数日間で一体何があったの？実はな、野暮用っていうのは、親戚の結婚式に呼ばれていたんだよ。結婚式というのはあまり好きではないが、昔世話になった人の式だったから参列したんだ。それにな、下心もあったんだ。実はな、俺の初恋の人もいたんだよ。はどこに当たる人？俺と歳が変わらなくて、会計事務所を立ち上げているバリキャリ。昔から金銭感覚もしっかりしていて、衝動買いとか絶対にしないし、物事をすごくシンプルに考えている人でさ。でも残念なことに10年前くらいに結婚していて、俺には手の届かない人だった。だから彼女みたいな女性を求めて妥協できなかった。っていうのもある。そんな憧れの人が、最近離婚したって聞いて、結婚式で再会できることになったんだ。もしかしたら俺にもチャンスがあるかもって淡い期待したよ。とりあえず、式が終わった後に、ちょっと話せればなって思って、式に集中した。でも式が終わって、帰り支度したら、親戚中に詰められたんだよ。あんた、いい加減にしな。非常識すぎる。で、一致、一体神聖な場所で何をやらかしたの？一致のことだから金絡みだろうね。ご祝儀はいくらあげたの？13,596円。何その金額？どうしてそんな額になった？非常にシンプルで茶目っ気ある数式だよ。新郎新婦のことを事前に聞いて、交際開始日から結婚式の日までの日数を出したんだ。それが412日だった。それに愛情の意味があるエンジェルナンバーの33をもじって日数かける33円で13,596円。な、非常にシンプルな計算式だろ？皆も使っていいぞ。ご祝儀を1円単位で出す人いるんだ。ご祝儀集めをしていた新郎の兄弟が、俺の封筒を見つけて、親戚に話したらしい。
それで親が怒ってこんな時にそんな恥ずかしいことしないでちょうだい。って言ってきたんだよ。それに、式の最中に独り言で結婚式は花嫁の自己満だなって言っていたのが、新婦の親族に丸聞こえだったらしい。それで俺のことをみんなで白い目で見るんだよ。しかも俺の憧れの女性にも、一輝はまず常識を学び直した方がいいねって、すごく軽蔑するような目を向けられた。俺が君も俺と同じ考えだよね？こんなにコスパの悪い行事ってある？って尋ねたら、結婚式に対しての価値観は人それぞれ。参列した以上、祝福してあげなよ。あんたのそういうケチなところ、本当に昔から嫌いだった。って、全然味方になってくれなかった。会計事務所を立ち上げるくらいだから、俺と同じでシビアな考えだと思ったのに、騙されたよ。マジか。ようやく夢から覚めたね。一致と同じ価値観の人なんて世界にいるのかな？ま、頑張って探せばいい。それこそコスパ悪いね。一致のお金に対する価値観は一生治らないでしょうね。一致はパートナーと巡り合うことができるのでしょうか？コメント欄にお願いいたします。二本目は、既婚者なのに友達の旦那から猛アタックされて困っています。と嘆く一致のお話です。それではご覧ください。視聴者の皆様、こんにちは。今回は友人の旦那に好意を持たれてしまい、とても困っている、と嘆く一致のお話です。それでは早速、ご覧ください。こんにちは。皆さんは友人の旦那さんに好かれた時、どうするべきだと思いますか？やあ一致、なかなかインパクトのあるスレだな。確かにちょっとインパクトがありすぎて、まだ状況がつかめないんだが。とりあえず一致のことを教えてほしいな。スペックとか、現状とか知りたいね。そうですよね。いきなりですみませんでした。私は28歳で現在は旦那と二人暮らしです。旦那はとっても優しくて、素敵な人なんですよ。もともと同じ会社の同僚で、爽やかで優しい人だなって、思っていたんです。彼は彼で、私のことを可愛いって言ってくれました。色白でお人形さんみたいなんて話したり、今でも恥ずかしかったのを覚えています。おお、いい話だ。ラブラブすぎて、こっちが照れるじゃないか。こういうラブラブ話、最近聞かないから素敵、ニヤニヤしちゃう。なんだかのろけになってて、すみません。そんな感じで同棲も始まって、彼とは半年前に結婚したんです。もともとお互い一人暮らしでしたが、結婚を機に二人でお互いの家を出て、どこかマンションで暮らそうと思ったんです。お互いワンルームやワン LDK だったので、結婚するなら将来のことも考えると、さすがに狭いなと思いました。確かにそうだね。結婚して子供のことも考えると、少し狭い気がするよね。そうなんです。二人で会社から通えるところで、3回ほど休みを合わせていろいろな物件を下見し、今のマンションに決めたんです。そして入居に引っ越しと、大忙しな日々を終えたのは3ヶ月ほど前でした。マンションも本当はもっと広くて、大きなところに住みたかったんですが、給料を考えると厳しくて、今のところに決めたんです。独身時代とはいろいろ違ってくるので、その辺も考えたつもりでした。私は今の仕事も本当は辞めたくて、旦那には結婚前から相談していました。旦那は結婚するとすぐに、俺が今まで以上に頑張るから、私は専業主婦でいいよって話してくれたんです。おお、めちゃめちゃ優しい男じゃないか。そうなんです。なので現在は専業主婦として、ゆったりと暮らしています。そんなある日のことでした。私はマンション周辺を散歩するのが好きで、その日も散歩に出かけたんです。そしたら目の前から、私と同じ年くらいの夫婦が、歩いてきました。こんにちはって軽くお辞儀すると、あれ？という返事が返ってきたんです。相手の顔を見ると、そこにいたのは古くからの友人である A 子でした。久しぶり、こんなところで会うなんて、びっくりしちゃった。私もびっくり、実は数ヶ月前に、ここに引っ越してきたの。私はマンションを指さすと、A 子は驚いていました。そうなの、私も最近、この辺に引っ越してきたのよ。ここから見える、あのマンションに。A 子の指さす方には、かなり立派なマンションがありました。私も候補の一つとして見ていたマンションで、値段は大体把握していたんです。でも私たちでは厳しい値段だったので、諦めた場所だったんです。そういう時もあるよね。私が驚いていると、A 子の旦那さんは私に声をかけてきました。どうも、お久しぶりです。彼とは何度か会ったことはありますが、あまり話したことはありませんでした。なんだかハキハキしていて、こんな人だったかしらって、印象でした。なるほどね。それで？その日はお互い立ち話をして解散しましたが、夜には A 子から連絡が来ていました。連絡の内容は、そのうちお茶でもしようとのことで、いつにするかは任せると言われたんです。A 子は昔から自分で物事を決められなくて、個人的には、少し直してほしいところでした。いるよね、そういう人、いつも自分で決められなくて、相手にお任せ系女子ね。そうなんですよ。
結局私が決めて、A 子とは数日後に喫茶店で待ち合わせしました。A 子は相変わらずまったりで、喫茶店に行く時もゆっくり準備してたら、旦那さんに怒られたそうです。そんな中、A 子はこんなことを言っていました。一致のところは、いいわよね。旦那さんに急かされることもないでしょ？確かにうちの旦那は、急かさないかも。優しくて、まったりとした人だから。そうよね、うちの旦那の性格、どうにかならないのかしら。私はしばらく A 子の愚痴を聞いていたのですが、A 子の旦那に関する愚痴がほとんどでした。正直話を聞いていた限り、A 子が悪い気しかしないんです。なんだか旦那さんがかわいそうになりました。愚痴を言われている旦那さんは、きっと窮屈な生活をしているんだと思ったんです。まあ夫婦はいろいろあるだろうからな。そういえば A 子と旦那さんって、結婚してからどのくらい経つの？ A 子は確か、3年前に結婚していたと思います。お茶をしてからというもの、A 子とはお互いのマンションを行き来する仲になりました。A 子の家に行くと、A 子の旦那さんと話す機会も自然と増えたんです。私は A 子の旦那さんと二人になった時、いろいろ聞いてみました。A 子って物事決められないから、いろいろ大変でしょ？実はそうなんだよな。A 子はマイペースだから、見ているこっちがハラハラするよ。A 子っていい人だけど、頼りないところがあると思うんだよね。家ではどうなの？言われてみれば、頼りないところはあるかもしれないな。たまに小さいことでも喧嘩になるし、ため息が出ちゃうよ。話を聞いているうちに、なんだか肩身が狭そうな A 子の旦那が、ますますかわいそうになってきたんです。そうかな？割と仲良くやっているように聞こえるけど。旦那とか嫁の愚痴ありきで夫婦だから、その程度は問題じゃないと思うよ。いえ、うまく伝えられませんが、彼は私に助けてほしそうな視線を送ってきました。とりあえず彼の連絡先を聞き、A 子の家から帰った時に、連絡してみたんです。おっと、それは大丈夫なの？大丈夫ですよ。私は彼の心配をしているので、そのために連絡先をもらっただけです。連絡した内容は、A 子の様子はどうかとか、一人になったら教えてほしいとかですね。なんだかヤバそうな気がするんだけど。連絡をたまに取る程度なら、許せる気もするけど、なんだか A 子さんにとったら、気分が良いものではないよね。私は気遣いから始めたことなので、決して悪いことではないと思います。たまに連絡しているというか、連絡先をもらってから毎日連絡しています。それはヤバいって、イッチ、今すぐやめた方がいいよ。大丈夫ですよ。まあ言ってしまえば、探偵みたいなものです。それか、サポート役みたいなものですよね。とにかく私は連絡先をもらった日から、彼をどうにかしてあげたいって思ったんです。私は毎朝生存確認をするため、おはよう、起きてる？って、聞いています。生存確認って、必要なのか？ DV を受けているわけでもないし、必要ないんじゃないか？そうですか？彼は私に言いはしませんが、きっと私に助けてほしいと思っている、そうに違いありません。だから、連絡先をすんなり渡してくれたんですよ。待って、イッチ。連絡先の交換は、どうやったの？連絡先の交換方法ですか？私が彼に何かあったらいつでも相談してねって話したんです。そしたら彼は遠慮気味に、あ、うん。ってうなずいていました。きっと A 子から離れたいけど、離れられなくて悩んでいたんです。そんな彼は私に連絡したいけど、連絡できなくて困っているんだと察しました。なので彼の携帯から、私が勝手に連絡先を手に入れたんです。それはイッチが勝手すぎるんじゃないかな？私は彼のサインを見逃さなかったんですよ。自分が素晴らしいと思ったので、皆さんにも褒めてほしいくらいです。わかったよ、イッチ。それで、何か解決方法は見つかったのかな？それが問題なんです。私は彼から、何かしら求めてくると待っていました。でもきっと、彼は私に好意を抱いていて、遠慮してしまったんだと思います。どういう流れで、そうなるのかしら？皆さんわかりませんか？順番に説明しますね。一応聞いておくか。まず A 子とお茶をした時に、A 子は旦那に急かされた話をしました。そしてお互いの家に行くようになると、A 子の旦那は A 子の愚痴を言っていましたよね。それは合ってると思う。つまり、彼は彼女について困っているんです。彼女に悩まされていると言った方が、良いのかもしれませんね。彼は私に助けてほしいけど、なかなか言えなかったんです。その証拠が、あのはっきりしない返事でした。イッチが強引で驚いた返事だと思ったのは、自分だけか？自分の嫁の友達だから、断れなかったんじゃない？そんなことはないです。断りたかったのであれば、断っていたと思います。彼は私に連絡先を知ってもらえて、安心していたに違いありません。これで A 子のことを、私に相談できるって思ったはずです。ちょっと違和感はあるけど、とりあえず聞いておこう。でも、連絡先を交換したことによって、彼の気持ちには変化が生じたんです。彼は私と連絡を取ることによって、A 子よりも私のことが気になってしまい、ついには好きだという気持ちも、芽生えてしまったんです。
なんだか話が強引になってきたが。証拠だってあります。彼は私に連絡を返すとき、最初の頃は丁寧に返事をくれました。それなのに最近は、返事が簡単というか、相槌程度になってしまったんです。つまりこれは、彼が私を好きになりだして、返信にも気を使うようになってしまった、ということなんですよ。普通に考えたら、迷惑で連絡してこないでほしいけど、嫁の友達だから我慢している気がするわ。同意見だな、連絡取るのが嫌になってきたんだろう。そうですかね。そうだよ、イッチ。だから連絡するのは、やめた方が良いと思うよ。そんなことしたら、この旦那がかわいそうです。せっかく相手は私を求めているのに。私がこの旦那に好意を寄せられているのは、間違いありません。なんとかしなくてはいけないので、一旦失礼します。こうしてイッチは一旦スレを去り、この旦那を助ける作戦を立てました。こうしてイッチがスレに戻ってきたのは、数日後のことでした。皆さん、私、頑張りました。イッチが来たぞ、何をしたんだ。とんでもないことでなければいいが。私が考えて実行したことを聞いてください。まず何が原因で彼は私に連絡を遠慮しているのか真剣に考えてみました。やっぱり私のことが好きでどう接していいのかわからない、これ以外思い浮かばなかったんです。それはわろた。真剣な話ですよ。だから私は私なりに彼をウェルカムする必要がある、そう思いました。それって不倫にはならないのか。不倫にはなりません。彼は私に好意を持っているけど、まだ積極的に来ていませんから。それに、私だってもっと積極的に来ないと、彼に興味は持ちません。まずは彼が私を好きだという態度を見たくて、好きならアピールさせようと思ったんです。不倫の始まりね。不倫はしませんよ。彼が本気だというのなら、私は私で考えるだけですから。連絡を取ることは、不倫ではありません。なので、とりあえず毎日メッセージを送りました。ついでに自撮りも、添付したんです。添付した写真を見て、彼は喜んでいるんだろうなって考えると、私の毎日も楽しくなりました。あとは、今日は何してたの?とか、今度二人の時間を作って、相談に乗ってあげてもいいわよって、連絡しました。彼は自分から誘えないタイプかもしれないし、好きすぎると人は悩むものですから。絶対に迷惑なやつだろ。この旦那さんからは、どんな返信が来ているんだ?仕事してきて疲れたから、寝るとか、特別変わったことはないかな、いつも通り。なんて返信が多かったと思います。なんか察してほしい連絡に見えるんだけど。そうですよね。きっと好きになって、困ってしまっているから、俺のものになってほしいアピールですよね。一致の想像についていけない。現実を教えているだけですよ。それじゃあその、現実の続きを話して。そうでしたね。私は数日間、毎日写真を送り続けました。自撮りは毎日何十枚何百枚以上も撮って、一番可愛い自分の写真を送ったんです。本当に時間がかかって大変でしたけど、彼が喜ぶのなら、別に良いと思いました。おいっち、自分の旦那さんは、どうするつもりなの?彼のことも好きですが、この旦那も私に好意があるので、ちょっと悩んでいますね。人気者って、苦労するんだと実感しています。そしてついに、A 子は自分の旦那が、自分よりも私に興味があるって、気づいたんです。それは一体どういうことなんだ?どうやら最近旦那の様子がおかしくて、自分より素敵な女性に好意を持っていると、旦那の雰囲気を感じていたんです。そして旦那に問い詰めたら、どうやら私のことで悩んでいるって、A 子に話したらしいです。ああ、ついに告白の瞬間が来るのかって、私はどうしたらいいのかなって、思いました。A 子がどうやってイッチに行ってきたのか、詳しく教えてくれる?詳しくですか?確か私の家に A 子が急に来たんです。ちょっと、どういうつもりなの?これは一体、何なのよ。A 子は私と A 子の旦那のやりとりを、自分のスマホのカメラで撮っていました。正直、かなり気持ち悪かったです。証拠を押さえたんだな A 子。かなり気持ち悪いのは、どっちなんだ?私は A 子が、自分が私に負けて悔しがっている、間違いないと確信しました。私は自信満々に答えてあげたんです。A 子、よく聞いて、あなたは今、私に負けているのよ。何言ってるのか、全くわからないんだけど。このやりとりを見ても、わからないの?うちの旦那が、イッチの連絡を面倒に思っている、そういう内容でしょ?いいえ、それは A 子の勘違いよ。あなたの旦那は、今私の魅力に気づいていて、あなたと離婚したいと思っているのよ。あなたと話していると、私の頭がおかしくなりそうだわ。今後一切、うちの旦那に連絡してこないで。どうして?あなたから離れたがっている旦那を、解放してあげるべきだと思うわ。うちの旦那は、イッチからの連絡で、困っていたの、正直に言ってしまえば、迷惑と思っているの。そんなはずないわ、この勘違いも、ほどほどにした方がいいわね。もう話が進まないし、話も通じなくて疲れた。さようならイッチ。
こうして A 子は帰っていったんです。どうですか、私に負けて悔しがっていますよね。 A 子はきっと一気に話が通じなくて呆れてしまったのね。そのうち慰謝料請求されそうだな。あ、そういえば今日はこれから用事があるので一旦失礼します。おい話を聞けよ、おい。こうしてイッチは全てを勘違いしたままスレを去りました。しかし彼女は数日後スレに再び登場したのです。こんにちは、私の計画はついに最終章へ入りました。最終章は草、とりあえず聞くだけ聞こう。やっぱり皆さんも気になりますよね。私と A 子の旦那のラブロマンスお話ししますね。私は先日なんとか A 子から旦那さんを解放しようと彼女のマンションへ行ってきました。まさかのバトルか。いいえ、彼女も旦那もいない時間に一人でマンションを訪ねたんです。ドアは番号を打てば開くようになっていましたし、お互いの家の暗証番号は知っていましたから、いわゆる不法侵入だと思うんだけど、彼が A 子の元を離れて私のところに来れるように手助けをしているだけですよ。不法侵入なんてとんでもありません。とにかく彼を早く A 子から解放してあげなければ、そんな思いで室内を漁りました。 A 子は結婚指輪をしないので絶対に家の中にあるはずだって思いました。家の中にある引き出しやアクセサリーケースも漁りました。やっと結婚指輪らしきものを見つけてゴミ箱に捨てておきました。持っていくと泥棒になりますからね。荒らした時点で犯罪者。私が部屋を漁り結婚指輪を捨てることで A 子の旦那は A 子に興味がないと表現したんです。二人がこれをきっかけに喧嘩してくれたら A 子の旦那は A 子から解放されて私と幸せになれるんです。一致の考えは私にはないわね。 A 子と A 子の旦那はうまくいっていると思う。一致は勘違いしているだけだな。私は彼のためにやっているんですよ。だから結婚指輪や彼女が旦那から買ってもらったものも全てゴミ箱に捨てました。私は完璧だと思い A 子のマンションを後にしたんです。まあ今朝の出来事なのでそろそろ離婚話になっていると思います。大人の立場であえて厳しいことを言うから一致も落ち着いて聞いてほしい。はい、何ですか。一致のしたことは犯罪だと思う。それに A 子の旦那さんは一致に興味ないと思うんだ。それに最初は好かれていて困っていたと思うが今はどうなんだ。確かに、イッチは A 子の旦那さんに対して、好意があるように見えるね。そうですね。確かに最初は自分の旦那と A 子の旦那で、どちらが良いのか悩みました。でも、気づいたんです。そういえば A 子のマンションは、私が住んでいるマンションより高いところだし、A 子の旦那の方が収入が良さそうだなって。だから A 子の旦那がその気なら、私は結婚してあげても良いと思っています。今の旦那とは、どうするの？離婚するってことでいいのね？そうなりますね。A 子の旦那は私の方が似合うと思うし、正直 A 子には私の旦那の方が合うと思うんです。どういう展開だ。 A 子って何かと決められないしパッとしていないんですよ。だから A 子にはうちの旦那みたいな優しくて穏やかな人が良いと思うんです。それは身勝手だと思わないのか。私は全員のことを考えて最も良い方法を取ろうとしているんですよ。それに A 子の旦那は私に気があるのに、旦那を解放してあげない A 子の方がよっぽど身勝手です。夫婦だから愚痴くらいは出てくるよ。一致の考えが暴走していてついていけない。 A 子も A 子の旦那さんも一致の旦那もかわいそうだ。皆さんの言っている意味が全く理解できません。私の言っていることも伝わらないようですし最悪です。あ、誰か来たみたいです。一旦消えますね。こうして一致は訪問者に会うべくスレを去っていきました。しかし数時間後、一致ではない人物がスレに参加しました。こんにちは、はじめまして、A 子と申します。あ、イッチのお友達だよね。今はもう友達とは思っていません。イッチは先ほど警察によって逮捕されました。よかった、 A 子ちゃん大丈夫だった。ご心配ありがとうございます。私も私の旦那もイッチには本当に苦労しました。ただの世間話の延長でイッチに愚痴を言っていただけなんです。私たちは分かっていたわよ。分かっていないのは、イッチだけだったようだな。まさか家に勝手に入って、家の中を漁るなんて思っていませんでした。旦那の仕業でないことは、分かっていました。彼は出張で、数日間留守にしていましたから。それに、私の家の暗証番号を知っているのは、イッチと旦那くらいだったので、防犯カメラの映像を踏まえても、犯人はすぐに割り出せたんです。イッチの逮捕時には、私も遅れてイッチの家を訪れました。そして、この掲示板の存在を知ったんです。イッチは逮捕されたので、それだけ報告したくてやってきました。皆さん、お騒がせしました。あなたが悪いわけじゃないから、何も気にしなくていいと思うわ。イッチの逮捕は、安心したよ。ありがとうございます。
ついでにこの掲示板を見た一致の旦那は、前から不信感を抱いていたらしく、確信に変わったと呆れた様子でした。離婚を決意したようで、私たち夫婦にも、一致が迷惑をかけたことを、丁寧に謝罪してくれました。彼女は解放されても、もう行き場所はありません。それでは、失礼しました。A子さんお疲れ様。幸せになってねー。なんだかすっきりしたぜ。こうしてお騒がせの一致は逮捕され、スレは幕を閉じました。皆さん今回の報告者について、どう思いましたか？ぜひコメント欄へのご記入をお願いします。ご視聴ありがとうございました。